のんけ猫がじーっとこちらを見つめていました。その目はまるで、お願い、来て、と答えているかのようでした。猫はくるりと振り返り歩き出しました。迷わずついていくと、古い木材の山にたどり着きました。しかし何も見えません。すると隙間からかすかに、ミャー、ニャーと鳴き声が聞こえました。覗き込むと、黒い子猫が狭い隙間にはまって動けなくなっていました。慎重に手を伸ばすと、子猫はおとなしく身を委ねました。母猫がそーっと近づき、ペロペロと顔を舐めました。小さな命が再び母のそばに戻った瞬間でした。